ですかね、分からんな。まあいいか、なんかしっくりこないんですよ。まあいいや。おはようございます。おはよう。おはよう。もう日曜日って早いですよね。ほんま休日はほんまに早いです。おはよう。おはみたん、今日からちかっぱ祭りのチケットが発売されるね。あ、そうなんや、すごい、ありがとうございます。皆さんぜひ会いに来てください、ちかっぱ。はい。あれですね、あのね、ちかっぱは2回目なんですけど、あの新しくなった球技では初めてのやつなので、はい、よかったら見に来てね。今日はそうなんですよね、今日は編み込みをしました。はい、編み込みをちょっと短めで終わらせたんですよ。おはよう。毎度邪魔すんで、邪魔すんなら帰って。おはようございます。おはよう。編みやないといいね、ほんまにな。次は晴れてほしいですよ、ちょっと。はい、あの晴れを願っておきます。昨日の不審のお団子めっちゃ可愛かったよ、ってありがとう。そうなんです、今日はね、じゃない、昨日はね、ちょっとむっちゃ用事があって忙しかったんですよ。はい、なので家帰ってからお団子にしました。はい、あ、なんかね、ちょっとその昨日の用事はまあ楽しみにしてください。多分3月ぐらいに分かると思うので。おはよう。愛だけに編み込み、それな。いつも言われんねん。なんかだから編みじゃがとか食べるときもいつも言われる。おはよう。ちかっぱ祭りの日は仕事休みもらったから見に行くなんて、ありがとう。ありがとう。待ってます。今日レイコのことしっかり見送ってきましたってな。レイコさん卒業なので寂しいですね。おはようございます。前回のちかっぱのお天気の天気大荒れやったの。え、それのちょっとほんまびっくりして焦ったねん。なんかね、アミたちが到着した時はまだ曇りぐらいやったんです。普通に雨降ってなかった。ほんでやっていくうちに、なんかね、急にあのめっちゃ雨が降り始めたんですよね。だからやばいってなって、まあちょっと様子見ようみたいな感じだったんですけど、機材が雨で壊れてしまったみたいなを聞いて、なんか舞台を変えなきゃいけないみたいになったんですね。ほんでなんかその変えてる時に、その10分15分立ち位置とかをめっちゃ変えたんですよ、幅が狭くなるからみたいな。大変でした。でな、しかもなんかアミとアヤミちゃんが時間制限で出れるか出られへんかが分からへんっていうのもなってきて、ちょっと焦ったんですけど、他のね、何ですか、スタッフさんとか出演者さん、出演者さんたちがね、協力してくださってね、なんとか出られたんですよ。本当にありがとうございました。皆さん見に来てくれてありがとう。なんかそう、東京とかから来てくださってる方が時間とずれて、なんかその新幹線のあれがあるからって言ってね、あのね、帰っちゃったからとかもいて、本当に申し訳ないですよね。雨のせいで。うん。私の近場お見送りまで行ってありがとう。本当順番変えてもらってよかったね。出れないとこやった。そうなんですよ。休憩研究室って言ってたけど、アミヤヤが出れないかもしれないようになってたんで、よかったですよ、ほんまに。ゲリラ豪雨やってね、なんであんな雨降ることありますかってぐらい、なんかドンピシャで降ってましたよね。今年は晴れるといいね、晴れるようにてるてる坊主作るなんて、はい、よろしくお願いします。よろしくね、ほんまにあの晴れてほしいですね。はい、あ
とりんご飴、りんご飴はちかっぱ祭りじゃなくて神戸オータムフェスティバルの時やったから、そうですね、はい。今回はどうですかね。時間制限が大変だそうなんですよ。なんかね、なんか何だっけな、配信は8時までらしくて、ショールームの配信は8時までなんですけどね。でもね、なんかね、公演とかは9時まで出ていいんですよ。難しいですよね。ルームス配信も8時までなんですよ。だから大変です。あ、そういえばね、この配信終わったらルームス配信しようと思います。見に来てください。あ、待って、ルームスのさ、あれあるやん、アーカイブ、この前やった時のやつを残そうと思ってね、あのダウンロードしてしたけど、あげてないわ、まだ。あげよう、ちょっと今日の配信終わったらあげます。おはようございます。あ、今からシンガポールへ出張なので飛行機の中でスバイバイやって、あ、すごっ、いってらっしゃい、気をつけてくださいね。シンガポールか、あれなんかコナンの映画でやってましたよね、シンガポールって。なんかさ、マーライオンの口からさ水が出るはずのやつがさ、赤色の水が出てきて、なんか事件だみたいな。ありましたよね、それ。見ました、神映画で。継続は力なしさん、カニさん、ゴーシさん、プラプラプラ、あ、ブラブラバレさん、ヨシさん、マフミさん、ベリマユさん、シジマールさん、タカヒデさん、マフミさん、ゴーシさん、カヨちゃん、リカちゃん、DJ さん、アツシさん、ヒルユキさん、マキマキちゃん、マキマキちゃん、リカちゃん、コジーさん、マキシマムズ、ユウくん、日高浩二さん、キッペイさん、ソルさん、マユさん、イデヤンさん、アンナちゃん、ムーチョさん、アツシさん、リカちゃん、ナチュラルさん、ありがとう、ギフト。ありがとう。ありがとうございます。おはようございます。おはよう。そんなルールが、そうなんですよ。そんなルールがあるんですよ。子供を寝る時間、確かに。おはよう、おはよう。ルームス配信やったら PC からもアップできたらいいのにねって。ああ、できるんちゃう。なんかね、でも PC を動かす方が大変やなと思ったので、アミはスマホからなんですけど、多分あの PC からもできると思います。メンバーによってアーカイブが訪れしてるの、なんでやろう。変換の仕方なんかないって。え、なんでなんやろ、わからへん。でもなんかね、なんかアミたちはまず動画、なんかね、あの、なんかずっとさっきから鳴ってる音が、あ、これだ、あの気になるわ。なんか、なんだっけ、あ、そうそう、終わった時になんかね、アーカイブってところがあるから、そこを押してエンコードをするんですね。エンコード、意味がわかんない、あの言葉の意味はちょっとよく分かってないんですけど、まあ、エンコードして、で動画をダウンロードして保存して、あの上げます、アップ、それだけです。だから分からないんですよ。ルームス配信見に行くね、ありがとう、ありがとうございます。あのルームス配信はやってる間にね、あのちょっと今日やりたいことがあって、ちょっとね、カメラの画角的にできるかわからんですけど、できたらやろうと思います。はいはい、やろうと思います。おはよう、流れはわかりましたって。ありがとうございます。なんやろ、なんか今日なんかめっちゃしっかりが話してますね。おはよう、お、楽しみやって、ありがとう。ありがとうございます。おは
はい、おはようございます。おはよう。なんかね、今日起きたのかね、あのね、10時ぐらいに起きたと思ってたんですよ。ずっと9時とか、もう9時、8時は絶対過ぎてると思ってたんですよ。8時じゃ9時か。だけど起きたら、あのね、8時は行ってなかったかな、行ってなかったんちゃう、多分分からんけど、それぐらいで起きました。光が反射して目がキラキラやってな、これ涙でバトン大会でイタリア行ったことあるので、アミは世界大会に出てないのでないんですよ。でもね、アミのバトンの先生が行ったりしてました。あとアミのお友達も行きましたよ。アミはちょっとやめちゃったので行けてないんですけど、はい。でもね、バトンの大会のね、そのなんか応援 T シャツみたいなのがあるんですよ。そうなんですけど、それは買ったから、イタリアのあれはありますよ。 T シャツはあります。明日から見れないかもだけど、まだねやって、気をつけていってらっしゃいです。気をつけてね楽しんでください。体内時計が健康できたねやって。でもね、あの、起こされたんですよ、起きたんじゃなくてはい。次の水曜日で200日やけど、何が企画を考えてるのかなやって。水曜日か平日か分からんですね。でもできたらいいな、なんか リボンかわいいね、ありがとう。これママが作ってくれたやつをようやくつけました。はい、つけました。ん？言った感を出せるのね。それで言った感を出せるねんで、いいやつがあって、まあちょっとバトンを持ってて、で持ってたら行きました予感はありますよねおはようございます。そうなのが、葬儀のジャズ気になってたんですよ、ありがとうやって。こちらこそありがとうございます。そうなんです。だからなんかね、 T シャツが売ってて、それを買って、なんかね、あの、何に使ってるんかわからないんですけど、そのなんかバトンの方に、その全国じゃ世界行く時のなんかちょっとしたやつに役立たせるらしいです。待って、さっきどこまで読んだっけな、ギフト分からんけど、この辺、野原しのすけ、のすけさん、むーちょさん、まゆさん、まきまきちゃん、あんなちゃん、 GHP さん、ふーたん、サンキュー BM さん、りかちゃん、かにさん、あんなちゃん、てっちゃん、はなさん、りょうじさん、まきまきちゃん、ありがとう、ギフト。ありがとう。おはようございます。涙は目覚めたらすぐベッドから出れるやって。でも、出れる方じゃ？まだ。まだ、毎週じゃないですか、多分。まだ。そんなね、出れん時もあるんですけど、まあ、そんなずっとってわけでもないですね。まあ結構早めに出れると思いますよ。はい、おはようございます。あ、なんだっけ、忘れた。え、なんだっけな、おはよう、あー、おはよう。あ、あとでね、あの、ルームスで配信するので見てね。今日はまだ布団から出れてないですって。え、いいな。じゃあ布団から見てるんや。いいですね。なんかさ、あのさ、何ですか、起きてから10分経つまでに起き上がることができたらもう勝ち組だと思ってるんですよ。でも起きてから20分とかベッドの中にいた場合は、もう雨は起きれないんですよね。そうなんですよ、雨はもう起きれなくなっちゃうんで気をつけましょうね。
はい。おはよう。あ、そういえばもうすぐねテストなのでテスト勉強を頑張ろうと思います。はい。あ、やばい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 、ちょっと待って、落ちる。あ、OK、大丈夫です。メイクしながら見るね。ありがとう、ありがとうございます。見た目かわいい、ありがとうございます。そうなんです、アービーにかけてます。ガチテストやって、そうなんですよ、期末テスト3学期やから、なんかその中間がなくて期末というか学年末テストってやつなんですけど、まあ期末ですね。ほんまにね、あのね、ちょっと難しすぎて今数学が分からんですね。あ、み、計算は得意なんですけど、なんか今計算じゃなくて図形なんですよ。むっちゃ難しい。なんかあの円錐の、円錐とかあるやん、角錐とかそういうやつの面積を求めるんですけど、なんかね SH とかあるやん、なんかそういう公式で求めないといけなくて、なあ嫌ですね、公式苦手なんですよ。わかる、しばらくベッドの中いたら出られてインクの量ね、それなんですよ。だから早めに体を起こすだけでもしないと、気づいたら二度寝してるから。アミは男の人のバトン動画を見てかっこいいと思ったよって。あ、アミのね、そのねバトン行ってたところのね、あのね人あのアミよりも先輩の方なんですけど、あの世界行ったりしてるんですけどね、 TikTok とかも上げたりしてるんですよ。めっちゃ上手いんですよ、めっちゃダンスが綺麗なんですよ。はい。なので皆さん調べてみてください。休みの日はベッドでずっとうだうだしてやって、でもいいですよそういう時間があるのも。もう来ますの早すぎる、ほんまにな、早すぎるよな、ていうか1年もう終わったんって感じなんですよね。はい、早すぎよな、ちょっとびっくりしてます。最近親のテスト報告で季節感じてるやで。確かに球体の表面積とかって、そうなんですよ、もう全然あみたいな感じですよね。母船って聞いたことある、ありますよ。公式覚えるのも嫌い、わかります。あみ、だから今回はちょっと数学が一番低いと思ってるんですよね、勝手に。今回はあみ的にね、ちょっと理科が自信あるんですよ。なんかね理科は1学期から比べると上がっていってるんで、まあちょっと3学期ぐらいあのドーンと上げれたらいいなと思ってるんですけど、ちょっと数学はねあの難しくなるし、計算なら得意なんですけど計算じゃないんよ今回。だからちょっと、はい、ちょっと怪しいですね。そうなんです。昨日昨晩のクータの10期生配信にアミダのコメントしたら読まれたって。ありがとうございます。アミはね、アミもね見ましたよ、ちょっと初めのとこ結構見ました。公式さえ覚えちゃえば確実にテストで点数取れますよって。なんかアミはせっかく公式を覚えても、じゃあ覚えます、頑張って覚えるんですけど、なんか覚えてないな、なんか意味もなんか覚えちゃうんですよ。例えばなんかそれこそあの何々、あ、何やろうな、公式ななんか言われてもわかんないんですけど、例えば底辺かける高さ割る2ってさ、三角形の面積やん、それを覚えて、覚えるだけ覚えて、何の何を求めるやつかがわかんなくなっちゃうんですよ。意味ないやろ。だからちょっとそれを頑張って覚えたいと思います。はい、2月も終わっちゃうと早すぎよな、めっちゃ早い。おはよう、勉強も頑張ってありがとう。理科は元素記号とかやって、あーでも元素記号はそんな覚えんって言って言われたけど、
まあやってます。 CO2 とかさ、なんかね、あとね、今はね、なんかね、機体の勉強してます。おはよう使い方がわからない、あるある、やっぱですよね。なんか覚えても何やかわからなくなるんですよ。おはよう。でもね、元素記号は覚え方あるよね。なんかね、いっぱいあるし覚えやすいですよね。なんか何やったっけな、まあ、あるんですよ覚え方が。あとね、今地理は日本のことやってます。だからまあこれも頑張ります。涙おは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 期待に期待やって各ほのびボイスやって、ほのび喜びそう無駄にアンモニアの化学式だけ覚えてるって、何やったっけな、アンモニアもやったで、この前。でもな、危ないからって先生がやりました、それだけ実験を。はい、なんか有毒ガスが出るからダメって言われました。おはよう。おはよう。あ、ではそろそろね、ちょっとルームス配信にチェンジしようかなと思います。あれ何時からやってるんやろ、これ分からんけども、ちょっと変えたいと思います。ルームスに続きはルームスでって感じでいきたいと思います。はい、今日の位置は巻き巻きじゃん。何書きますか、巻き巻きじゃん。この前ね、パパとガチャガチャしてね、何が欲しいって言われたんですよ。だからアミはこれ多分ウサギなんですけど、ウサギとちいかわとハチワレと、あとね、何やったっけな、モモンガの4種類があったんですけど、どれ引きたいって言われて、まあどれも可愛いけどちいかわかハチワレがいいなって言って引いたらウサギが出ました。あ、でも可愛いので、でも結構でかいんですよね、この子。わかりますか、でかさ。結構でかいんです。はい、じゃあ久しぶりにアバターでって来たので、アバターを描きたいと思います。描きます。あ、あ、いけたかわいい、これやっぱズキューン。あ、買ったよし、OK です。書きますね。うん、ちょっと上向きすぎですね、これは。あ、めっちゃ綺麗に書けた。あ、びっくりした。これはちょっと猫かパンダかわからんですけども、まあ結構可愛いのでどっちでもいける感じにしておきます可愛い、こんなん家に欲しいですよね。こんなん買いたい。かけました。あとはあのね、ハートとズキューンとほっぺを描いたら終わりです。かわいいですわ。ちょっと待ってくださいね。なんかちょっとハートがうまく描けんかった。じゃじゃがじゃん。はい、
どうでしょうか。ズキューン。はい、こんな感じ。どうですか。はい。はい、チーズ。カシャン。カシャン。カシャン。ありがとう。ありがとうございました。ありがとう。ありがとうございます。それでは壇上を見たいと思います。13位てっちゃん、ありがとうございます。12位コジーさん、ありがとうございます。11位ベリマユさん、ありがとうございます。 10位、え、待って、もう一回いいですか。13位てっちゃん、ありがとうございます。12位コジーさん、ありがとうございます。11位ベリマユさん、ありがとうございます。10位継続は力なりさん、ありがとうございます。9位カニさん、ありがとうございます。8位野原しのすけのすけさん、ありがとうございます。7位リカちゃん、ありがとうございます。6位日高浩二さん、ありがとうございます。5位ムーチョさん、ありがとうございます。4位牧島むさゆうくん、ありがとうございます。3位大見さん、ありがとうございます。2位しじまるさん、ありがとうございます。1位はじゃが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 じゃじゃん、まぎまぎちゃんでした。ありがとうございました。皆さん、あの、今日はね、こんなに朝からだったので、あ、違う、間違えた。こんな休日なのに朝からを起こしてしまってすみませんでした。でも今からルームス配信をしたいと思うので、よかったら見に来てくださいね。待ってます。じゃ、終わりたいと思います。せーの、まきまきちゃん、ありがとうございました。じゃあ、後でルームス配信、ルームスアミダンランドで会おうね。またね。じゃあ、ショールームではまだ明日です。バイバーイ。バイバーイ。またね。あー、バイバイ。